はい、皆さんおはようございます。大川祐介です。今日はね、まあ土曜日なんでちょっと気軽に最近購入したこのシグマさんの 24mmF3.5 の i シリーズですね、これ先日発売されたばかりなんですけれども、まあ、これ使ってみてねすごい良かったんで、僕なりのね感想というか、まあ、使ってみたご意見をね皆さんにお伝えできたらなというふうに思っていますので、しばしお付き合いくださいということで、はい、まあこのテーブルねすごくブラックで背景も黒なんですけれども、すごいなんかいい感じですよね。アクセサリーとしてもなんか相性が超いいというか、はい。でまずねこの i シリーズって皆さんご存知ですか？シグマっていう、まあ僕も実際にシネマティック表現とかレンズで、シグマさんを使用していることは多いんですけれども、そのシグマさんが、まあ、新しいラインナップとしてこの i シリーズという、まあ、プロダクトをね開発したんですね。それどういったものかっていうと、まあ基本的にこのミラーレス一眼に、まあ、対応した、まあ、コンパクトな、まあ、デザインも見ていただければわかるんですけれども、僕の顔と比較してもめちゃめちゃちっちゃいし、本当に可愛いですよね。で全体的に、まあ、この金属、高級感のある金属で、価格がまあ6万7000円ぐらいだったんですけれども、高級感めっちゃありますよね。っていうのを、まあ、ちょっとなんかその i シリーズのまあコンセプトとこのルックスに惚れてちょっと購入しちゃいました。この i シリーズは e マウント、ソニーの e マウントね、今回僕 α7-3 つけたんですけれども、その e マウント購入させていただいて、他にもね l マウントっていう、まあ、ライカとかパナソニックとか、まあ、シグマの FP とかもそうなんですけれども、そっちに使えるレンズもありますと。で、まあ、このねちっちゃさってまあ、なんか本当にいろんな点で優れているなと思っていて、例えば今ってまあ携帯が普及して誰でも簡単に撮れるようになりましたね。まあだからこそこういったコンパクトなレンズを使用して、あえてね、まあそのシャッターチャンスを逃さずに綺麗に撮るっていう、より高画質に撮るっていう価値って僕すごくあるなと思っていて、まあこんな感じで α7S3 にカチャリとつけるんですね。もうほんとこのサイズ感なんですよ。まあ α7S3 ちょっとねなんか相性合うかって言われたらちょっとルックス的には微妙なんですけれども、 Sigma FP とかだったらめっちゃ相性いいですよね。まあ、あえて、まあ、この携帯で撮れる中、こういうコンパクトにミニマムにね、シャッターを逃さず撮ると、日常思い出とかを撮るっていうコンセプトってなんかすごくいいなと思ったので、僕もね実際このレンズを購入して写真を撮るのがまあ好きになったわけなんですけれども、これね本当にその 24mmF3.5 で、まあ一見その大きなまあボケとか生まれないし、この焦点距離変えることできないので、まあ使いづらいかなと思うんですけれども、まあその使いづらさがまたなんか魅力的ななんか一本と言いますか、本当にこのびっくりするぐらい被写体に寄れるんですよね。だからマクロに近い表現もできるし、まあ、24mm 広角なんで景色とかも撮ることできたりとか、あとポートレートとかも全然使えるかなっていう印象ですね。それはまあ写真問わず、動画とかも全然実用的ですね。で、今回ねこのシグマさんの i シリーズ、レンズだけが欲しかったわけではありません。これちょっとね本当に革新的なレンズキャップだと思うんですが、こういうねマグネットで取り付けられるキャップがあるんですよ。で、レンズキャップといえば、まあ、本来このようなね純正のシグマさんだったらこんな感じで被せてレンズを保護したりとか、使う時になったら取り外して撮るっていうものがメインだと思うんですけれども、僕ねすごくこのレンズキャップが嫌いでして、やっぱり取り外した時にこれなくなっちゃう、もうほとんどレンズキャップないです。そんぐらいちょっとレンズキャップなくなってしまうし、これをこうやってなんての取り外した後にポケットに入れて、じゃあ取り終えました、そしてまた閉めるっていうこの動作がもうめんどくさすぎるというふうに僕前からずっと思っていて、まあ、なんとかならないかなって思っていた矢先にシグマさんが i シリーズで使えるこういったマグネット型のレンズキャップを開発してくれたんですね。これどういったものかっていうと見ててください。こんな感じでマグネットでつくんですよ、このレンズキャップで。まあ本当にこれつくぐらいだったら別にレンズキャップとそんな変わんないんですけれども、なんかこの装着する時のこの気持ちよさ、こういうのってちょっと心くすぐられるんですよね。くすぐられると合ってる？くすぐられるんですよこういうの。
最高じゃないですか。で、まあこれもすごく気持ちいいので、まあ、このレンズキャップっていうのは使っていないんですけれども、取り外した時にじゃあもうこれポケットに入れたら同じじゃないですか。もうなくすんですよ絶対に。と思ったらシグマさんがこのようなマグネットをまあキーホルダーにして持ち歩けるっていうアクセサリーも売っていて、こんな感じでつけることができるんですね。で取り外してこっちのレンズキャップにつけて、で撮影する時には取り外してでここにぶら下げとく的な感じで、レンズキャップをアクセサリーとして保管できるっていう、めっちゃ良くないですか。はい。でちょっとねこっちの方が磁石の強度が強くてですね、落ちないようになってます。でさすがにこのレンズキャップにつける時っていうのは、まあ、気軽に取り外せるようにちょっと弱くなってはいるんですけれど もう本当にこのなんかレンズキャップの、まあ、イノベーションがここには起きているんじゃないかなというふうに個人的に思っていて、まあ、これを使いたくて、まあ、なんかこのレンズを、ね、購入したっていう、まあ、本当そのぐらい付加価値としては大きいかなと思ったので、まあ、この i シリーズだけじゃなくていろんな、ね、レンズでも使えるように、まあ、できたら、ね、すごく個人的には嬉しく思っております。まあ、ポジティブな要素だけではありません、まあ、使ってみてちょっとネガティブだなと思うポイントもいくつかあったのでご説明するんですけれども、まず一つ目こちらちょっとね布のなんか素材になってるんですよね。これはもちろんねあのレンズにこう取り付けるときに傷つかないように、なっていると思うんですけれども、このねなんか布がほこりつくんですよね。それが俺僕ちょっと気になっちゃって、そこだけちょっとなんとかしたいなって思ったのと、もっとなんかレンズのこの、まあ、磁石のね強度が強いともっと気持ちよくなんかつけれたのかなっていう風に個人的には思っています。あとこちら、まあ、すごくこの取り付けて運ぶみたいなすごくいいんですけれども、このキーホルダーをかける場所が、まあ、やっぱりリュックとか背負ってる時は最高ですけど、結構ねコンパクト、 i シリーズって結構コンパクトがやっぱり売りだと思うので、だから荷物あんま持ってない時にどこにつけようかなってのはちょっとあります。ただそれはね僕のスタイルなのであんまりね多くの方には参考にならないと思うんですけれども、そこをねちょっと今回撮影して感じました。とはいえやっぱこのなんかもうこの磁石でこのつく感じ、最近ねマグセーフウォレットとかでカチャってつくやつだったりとか、本当になんか磁石でくっつくっていうこの楽しさ、あすごいすごい、はい。まあ今回はねかなりカジュアルなねお話になったんですけれども、まあいつもねがっつりとしたもう機材で動画撮影したりとか、がっつりとしたカメラで写真撮ってる僕たちにとって、まあ、ここまでねコンパクトなレンズってすごくなんか新鮮だったんですね。で実際にこのコンパクトなレンズを使用してみてなんか発見もすごく多かったので、あのぜひね皆さんも、まあ、スマートフォンとかがっつりとしたカメラで撮ってる方多いと思うんですけれども、コンパクトなレンズを一つのね選択肢として、認識していただけたらとても嬉しく思っております。僕はねこれからこのレンズを使用して撮影していきますので、そろそろおしまいにしたいと思います。それでは皆さん、バイチャー。